暇を持て余しているようだな、テルモト。暇つぶしに一つ問答でもどうだ。問答ですか？もちろんです、おじい様。ならば、お主の目の前で家臣の意見が真っ二つに割れ、まとまる様子がないとする。お主ならばどうする？その時は信頼できる者らに助言を仰ぎます。私一人では正しい決断を下す自信がありませんので。なるほど。だがその助言さえも割れていたらどうする？最後はお主自身で決めるしかあるまい。ならば皆が納得できるような答えを私から示せるよう努めるしかないかと。それが皆の命を預かる者としての務めですから。ですが私はまだまだ未熟、もっと多くを学ばなくては。お主は気真面目な良い子だな、テルモト。だがその人の良さがあだとならぬよう用心せよ。高垣お市様、お忙しいところ申し訳ありません。次の戦についてご指南いただきたいのですが。テルモトか。誰か他の者の手は空いていなかったのか？空いていましたが、戦や傭兵のことであれば高垣お市様に聞くのが一番だと思いましたので。常に2手3手先までも見越せる洞察がすごいです。テルモトもおじ様のようになりたいのです。まあ褒められても何もやりはしないが、私のようになりたいならそう構えずに学ぶことだ。これを知る者はこれを好む者にしかず、これを好む者はこれを楽しむ者にしかずと言うだろ。つまり肩肘を張らず学問を楽しめ。影おじさまは難しいことをおっしゃいますね。簡単さ。ほら、私に戦の話を聞きたいんだろう。肩肘張らずに語らおうじゃないか。